ポンちゃんおはようございます。おはよう、ポンちゃん。ポンちゃんはちょっとガッと落としますよ。このなんて言うんだっけ、なんとかタワーのてっぺんに乗っています。ここはちょっと不安定なのであまり乗らなかったんですが、キャットタワー、キャットタワー乗っています。ねえ、やっと乗ったね、ポンちゃんさっきちょっとグラグラしてたけどね、うん。そしてジャン君おはよう。ジャン君は溶ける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 、あ、噛むな噛むな噛むな溶ける溶ける噛むな。もう少しまだかけ、日が差し始めたからね、暖かくなるよ。ちゃんくんはほんのちょっと入っている日差しを求めてですね、窓のへりのとこですねに座っております。もうポンちゃんのこの辺までは日は入ってないよ。ただまあこのねほかぺが暖かいのでね、すいませんね、もうちょっと長い時間日が当たるうちが良かったね。ジャン君、今日はですね比較的何度もトイレに行っています。日によってまあ石が入っているわけだから石の位置が悪いとかなんかあるのかな。ジャン君大丈夫ですか。むずがゆいとか痛いとかなんかあるんでしょうか。溶けろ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 、膀胱が腫れてる感じはないと思うんだけど、どこをどう触ると触診できるんだろうか。まあ腫れてる感じがないということは全部できてるっていうことで今までと変わらないわけですよね。はい、じゃあ入りましょう。まだまだちょっと心配は残ります。ジャン君、ジャン君調子悪いのの腹いせしてませんか。ジャン君仲良くそこで並んでなさいよ。ジャン君
そうそう、それがいいよ。ポンちゃん、ちょっと我慢してあげてね。何回もおしっこ行きたくなるってちょっとやだもんね。はい、仲良しの二人に戻りました。はい、じゃんけん、またこれね。はい、どのぐらいかな、 3,4 時間、じゃんくんは寝てました。でその間は、まあ、トイレに行かないので、少しまあ時間が経ったというだけですね。この後トイレに行くのかどうかちょっと、様子を見ますけれども、うん、なかなか難しいですね。これから生配信の準備に入ります。食べてね。えらいえらいえらいです。じゅんくん、じゅんくんって呼ばれてるよ。ブラシしようか。いいね。さあ、11時を過ぎたのでそろそろお布団敷いて寝るよ。ジャン君、今日は少しトイレが多かったね、ジャン君ね。でもその後しばらく行ってないよ。お昼、うん、お昼っていうかのあれの時、ライブの時にちょっと何度か行ってたけど、で夕方だね、うん、でもその後俺が見たのは昼ぐらいだった。何度も何度も行った。ちょっと何回か行ったけど、まあでもうんちも普通にして、うん、で、ハイになって走り回ったりとかして、その後なんかもうちょっと数回行ったかなって感じだけど、でもそので、落ち着いたらねんねしたりとかしてたから、うん、寝ててくれるとね、ちょっと安心なんだけど、うん、じゃんくん、はい、溶けろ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 、うん、ポンちゃんがじーっとこっち見てた。ポンちゃんもジャン君の石が溶けるようにお祈りしてね。気持ちいいね。おやすみなさい。はい、結石をケアするご飯ですね。これを今日は病院から買ってきたそうです。はい、ストルバイトケアと尿血ケア、尿石かな、あ、違う、尿石ケアの2つになります。一応そんなに嫌がらず食べてくれてるんで ね、まあ、ね、でも最初の頃に比べるとちょっと、うん、ペース落ちてる、ペース落ちてるけど、でも後からね、あ、うん、げた時はそんなにお腹が空いてないからかもしれないのでね、うん、後でね、まあ、拒否はしてないから大丈夫かな、うん、お腹空いたらポリポリ食べるみたいな感じかな。ポンちゃんもすいませんね、うん、よろしくお願いします。二人ともカリカリ好きでよかったよ。